寒い？暑いよ。半面だけ暑い。こっちだけ暑い。暑いよ。暑いよ。まだ暑い暑い。暑い暑い。ちょっと待って。ちょっと待って待って。もうちょっと待って。もうちょっと待って。あげるから。あれ食べたんだけどね、もうでもねんねしていいよ眠たいね。かなちゃんとはこんな感じで今日はお休みします眠たいね。
す。